このコンテナストッパーのご紹介をします。今までコンテナを運搬車を使って運ぶときには荷物の重さでぐらつきが生じ、コンテナが倒れたときには中の商品がダメになっていました。しかしこのコンテナストッパーを使っていただくとその悩みが解消します。コンテナの一番上にこのコンテナストッパーをはめます。すると安定性が生まれてぐらつきが防げます。さらに多くのコンテナを運びたいときにはこのようにコンテナストッパーを使っていただくことで多くの荷物も安定性を持ったまま運ぶことができます。